太鼓式フューチャリングストレッチいきます。はい、眠そうだね。まあ太鼓式の方法を使いながらストレッチをかけていきます。奥まで、うん、本当に本当ストレッチ、ストレッチ伸びるの伸びます。本当になんか好きじゃないみたいなオーラすごい出してる。好きじゃないよ。なんで、なんかどこに効いているんだろう。どこに効いて伸ばして、君の体が柔らかすぎるからだよ。すげえなんかノリが悪い。普通の人はそうはならないんですけど、この人はとても柔らかいんで、でも そこを考えながらやっていきましょう、うん、レッツラゴーゴロリンチョ。どっちに、上向き、上向き、はい、これは好きなやつ。これは好きなんだ。俺的にはどこまで行ったらいいか君の体が分かんないから、あんま嫌なんだよ。え、うん、伸びてる。90度ってこれだよ。伸びてるよ。だけど入れて、入れてってギュッといけるところまで行く、うん、さあ行こうと思えばどこまでも。ああいいそう、のほらほら、もう、ま、俺がそれが怖いじゃんね。なんか例えば、うんうん、別にこうやって自分でやってるだけでこれ伸びてるから、ここはこれで満足。これはこれで伸びてる。ここはけど、うん、上げるって言うんだったら別にどこまでも前だったらかな。これ以上いくと多分私はこっちに外れていっちゃうから、うん、こう上げろで外れないところの、外れないところで痛めないようにね。痛めたら意味がないから。じゃあここ、うん、伸びてる、めっちゃ伸びてるよ、うん、痛そうな顔で嫌だが、うん、そういうと しないから無理と思ったら、うん、これ以上痛めると思った時にはこう我慢するとこじゃないから教えて、うん、もうそんな押さなくて大丈夫。おー、そう、全然。これはだって私普通に90度で座ってるだけで足伸びるんだよ。言ってることも分かりません。これはこれで効いてる。え、効いてる効いてる。これだとここが伸びてて、うん、これ以上上に行くとこっちも伸びる。じゃあここ少し、ここでストップ、ちょっと伸びる。言うといつもはもっといけるんだよ。だからさすがにちょっと痛めかけてパンパンなんだよ。だからストップなんだよ。あ、そういうことか、うん、でこっち頑張って逃がさないで、ここであえてここを追っかけたい、うん、あ、そこを伸ばす、ね、うん、それがあなたのためになる。じゃあやりすぎるなよ、うん、やりすぎるなよ。ここくらい、ここくらい、うんうん、伸びてる。おすましちゃん、うん、おすましちゃんだよ。痛そうな顔できないんだもん。痛いときは痛いって言ってるじゃん。カット、こちょこちょ、うん、すいません。これは伸びてるよ。ここ、ここ、あ、これはここ、うん、伸びてるよ。だってもう多分90度くらい。いや、この人いつもより硬いわ。じゃあ、うん、で、全く君の場合評判の悪いこの謎の動き。いやいやいや、謎の動き。これさっきの子わーって言ってたよ。あ、今日謎の動きじゃない。ほら、だいぶ疲れてんだよ。お尻が伸びるんだね。はい。おー、今までこれずっと謎の動きだった。少しこっちで引っかかるから、これで引っかかってるの、うん、うん、入賞で反対へ、うん、反対、うん、すごいね、私体が硬くなったよね、やっぱり硬いなんかね、この前踊った時硬かったの、うん、でもギュッて力入るし決まる硬いからね、うん、抜けないの、うん、だからこうバランス取ろうって思うとパンって決まるけど、ストレッチの関係で言うと全然ストレッチはされてない。なの？ん？うん。でどうすんだ？はい。またお尻上げてください。このポーズが嫌い。うん。で、お尻が疲れちゃう。力抜いて。うん。こうして、で、さらにこう、2パターンできるんだけど、
本当だ、これでどこまでも行っちゃうから何やってるのって話だよね。うん、なんか腰が痛いだけなんだけど、これ対抗式の嫌なところ。うん、わからないよね。君だけだよ。他の人は、うん、他の人は例えばここ行くじゃん、うんうん、まずこれで伸びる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 、伸びない、でさらにこうしてこう伸ばして、でこういって、うん、あこれじゃ無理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 伸びるみたいな会話だよ。腰が痛いじゃんね、これやると言ったら、うん、これをやった後にお尻を伸ばしたいんだよね。違う、やってみて。じゃあこうじゃん、お尻こう行くってこと？うん、これも違うでしょ。うん、あります姫。姫様、うん、うつ伏せでございます。次の下りで。対抗式こんな会話する予定ないの？ああ、ごめんね。おすましってて。おすまし。まったりおすましがある。これ。あ、潰れる。はい、飛び切りおすましでカメラ目線でどうぞ。無理。どうして？インスタのフォローよろしくねって言って。よろしくね。何そんな。またインスタライブやります、うん、待つ時間があるとき、うん、あ、でもいい、気持ちいい。ゲームまあいいや、はい。ね、それは痛い。いやが痛いよ、痛いってやめる。そんなにやってない。まあまあ普通の人は痛いけどね、ちょっとこれでもらいます。まあ太鼓式しおりバージョンもね、上げて普通に、この人は柔らかいから普通にこうほぐしても効かないので。聞いてる聞いてる、俺聞いてる、聞いてる聞いてる。あ、聞いてんだ。なんでだけどって言ってる割にはやってる方としては聞いてる感じがちょっと少ないんです。なのでさらに追います。それはだって痛いじゃん。だけど本当に痛いんだけど、痛かったらもっと筋肉が違う反応をするので。あとで楽になると思います、うん、支えてる僕も辛いんですけどね。ああで、さらに、うん、お気遣いありがとうございます。よで、特別にそれが痛いんだよ。うん、で、姫様、うん、はい、寝るな、入って、掴んでくれ、うぃーん、これ嫌い。何おすましがあるんだよ。これはどこが嫌いなの？腰が痛いだけって感じの？何やってんのって感じ？何やってんのだし、腰も痛くなるし、これは何の効果があるの？だそうです。よよ、はい、上向き。よっとんでしょ、よっとんでしょ。はい、手をください。伸ばす？にょーん、うん、
伸ばしてる。聞いてる？うん。何が何やってんのって感じ？うん、なんか聞いてるんじゃない。やさぐれ娘。こっちのが聞いてる感じがする。ただ皮膚が突っ張って痛い。で、押して矯正のリンパほぐします。もう一度クイックスグッタイ。凝ってるの？凝ってるの。ちょっと自分でやってみて。またなんかあれはちょっと違うんだよね。違うの？うん、どうやるの？ここなんだよね。ここ？そう、違うね。違う、どこ、うん、やっぱりあの一応僕がやらないとダメなのでやります。うん、分かってね。うん、純粋に胸筋、胸の筋肉が張ってますよというのがまず第一筋肉、うん、張ってるんだ。うん、ここの胸腺のリンパのところの流れが悪いですよ。うん、これ毎日こうやってやっとったらいい？本当はね。なるほど。じゃあお風呂でこうやってやったらいい？うん、流れる流れ。うん、こういう系のポーズ好きだね。わからん、これ聞いてないって言うかと思った俺今真面目に。じゃあ好きだねって言ってるだけで。ああ、俺がね。うん、ああ。別にやってやっぱ聞いてないんだよ。これは何なんだって思いながら。そっちね、そっちね、やっぱりそうだ。聞いてない。君が特別だからいいの。うん、でもゴリゴリほらね、なんかもうこの辺の関節がなっちゃう。うん、これはダメだ、君究極に柔らかいから。これは意味なかった。でも気持ちいいよ普通に。さっきのカエルのポーズの、はい、でしょ。押してくれたら気持ちいいよ。はいはい。なんで？いいえ。よいしょ、はい、起きて。向こう向きであぐらをかいてください。で、腕、首の後ろで手をドン、ニューン。うわ、めっちゃ伸びる。おお、やば。君のツボがわからん。うわ、脇がめっちゃ伸びる。うん、いいことだ。いいこと？これ脇伸ばしてる？うん、そう。あ、ほんと。やっぱ上半身は伸びるね。ああ、そうか。上半身硬いんだよね。硬い。腕だって引っ張っただけでも、ああ、効いてる効いてるとかはしたもんね。うん。もう一回。よー。うん。ドン。今日右めっちゃ伸びる。やば。病気かもしれない。はあ。しおり病だ。うん。こんな伸びるなんておかしい。で、ぐるんと手掴んで、ん、腕掴んで、腕、うん、で、腕、あれ、何、このまま、た、じゃあさっきの戻そう。こう、うん、この人柔らかすぎたからダメ。にょ、おお、やばいねこれ。で、効いてる。痛くはないね。うん、普通の人は痛いとこだよ。へ、よいしょ。あ、伸びる、はい、めっちゃ伸びた。ツボが分からん。で、やっぱりこれを取りたくなる。上向きで寝てください。大丈夫？僕の手がやっぱりこの、もうやると首だけは取りたくなるのはやっぱり現代人の首すごいやっぱり詰まっているんですね。うん、もしかしてインスタグラマー？ん？ん？スマシガール。うん。
で、ちょっとここだけ先もらいます。力抜いて。うん、なったね。はい、起きてください。向こう向きです。座ってください。あ、あぐらをかいて座ってください。なるべく前に行っていただいて。なるべく。あ、そこでいいです。ここでいいです。まず上目からもう一度ブリッジかけていきます。にょ。にょ。これはご納得いただけるか。うん。別に好きじゃないけど。わかりません、この人のツボが。どんだけでもやれちゃうので、聞いてんのかっていう話。うん、ちょっと伸びてるよ。だいぶ伸びてるのに、この人は強がってるわけではなくて、ちょっと伸びてる人しか言いません。そんだけ柔らかいんです。はい、向かい手上げて。よ、いきます。ドーン。今度は腰のところから。持ち上げて、だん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 寝ちゃいそうなぐらいの勢いです。ね、その何っていう感じが困るんで、俺が困ってんだけど。腰が痛いなと思ってる。はい。はい、よいしょ。はい。はい、お疲れ様でした。対抗式ストレッチです。この人は柔らかすぎるので、ちょっと特殊なやり方でやってみました。